こんにちは、こんばんは、はるです。ということで、今回も車内の DIY 行ったので紹介していきたいと思います。自分で作ったキャンピングカーで車中泊を楽しんでます。で、今回はですね、エアコンですね。エアコンの DIY を行いました。早速見てもらいます。その前にちょっとだけ車内紹介したいと思います。こんな感じです。今回紹介するのはこちらですね。もうちょっとなんかイルミネーションがついて、僕の動画見てくれている方ならわかると思うんですが、明らかに変わっています。車内こんな感じです。電子レンジとか扇風機。ここはタブレットがついてますね。で、L 字型キッチンですね。こちらがシンクと IH ですね。ちょっと暗いかな。こんな感じで、ちょっと電気つけました。で、キッチンですね。こんな感じです。こちらにサインがありますね。軽バン生活さんとお会いした時のサイン。で、ここを開けると、トイレですね。こんな感じで、トイレあります。ラップ式のトイレですね。で、ここは、トイレなので、トイレっぽい設備がついてます。今回はこちらになります。こちらを使ってちょっとした DIY をしたら、車内のエアコンがめちゃめちゃ冷えるようになったんですよ。これがですね、ダイソーで売られている車載エアコン送風口用ファンですね。300円です。1個300円。これは充電式ではなくタイプ C で電源を供給するタイプです。グラデーションライト付きで取り付けは簡単。こんな感じで、通常だと車のエアコンの吹き出し口に差し込むタイプになってます。差し込むのは簡単で、ほとんどの車両に取り付けられると思います。風力が3段階切り替えです。消費電力はだいたい強で使うと 5W から 6W ぐらいですね。弱で使うと 2W から 3W ぐらいです。で、通常だと車のエアコンの吹き出し口につけるんですけど、僕はですね、DIY して取り付けたエアコンの吹き出し口も DIY したんですけども、そちらに取り付けました。はい、ということで取り付けたらこんな感じになって、とても気に入ってます。で、めちゃくちゃ冷たい風出てきてます。もう快適です。このファンを取り付けることによって、車内とても冷えるようになりました。なので、おすすめしたいなということで動画にしてます。で、僕はですね、このキッチンの中、下ですね、下の内部にスポットクーラーをビルドインさせてます。で、こちらの過去動画見てもらったらわかると思うんですけども、ヤマゼンさんのスポットクーラーを中に入れてですね、そしてですね、排気と吸気を外に出すように DIY して、いわゆる内気循環ができるようにしました。そうすることで車内がより冷えるようになりました。詳しくはですね、この過去動画もぜひご覧になってみてください。Amazon で購入したこの2口に分けるダクトをですね、DIY してスポットクーラーに取り付けて、2口に分けてこういった感じで風が2箇所か出るようにしました。はい、ちょっと今外に出てきたんですけども、中の様子もちょっとだけ見てもらいたいと思います。こちらがですね、メンテナンス工ですね。この自作で作った網戸をちょっと外して、こちら取り出すことができます。こちらが扉ですね。扉を外して、中が見えるようになってます。中がこんな感じになって、わかりますか？このヤマゼンさんのスポットクーラーを取り付けて、Amazon で購入したダクトを使ってですね、2箇所に分けてます。ちなみにこの右上、こちらですね。見えるかな？この右上のものは 100W のヒーターで、こちらもですね、音声操作で作動できるように DIY してます。こちらも過去動画に載ってます。で、ちょっとまた DIY して、この吸気と排気ですね、2箇所あるんですけど、それをこういった感じで車の外に出す DIY をしてます。この下から出てますね。こんな感じで内気循環できるようにしてます。はい、車内に戻ってきました。車内涼しいです。エアコンをつけてるので涼しいです。で、こちらのエアコンを取り付ける DIY、個人的には結構おすすめの動画になってますので、よかったらご覧になってください。でですよ、今回はこちら、ダイソーのものを取り付けたんですけども、取り付けがとても簡単というか、シンデレラフィットしまして、ワンタッチで取り付けれたんですよ。で、それをちょっと紹介したいと思います。これですね、もう完成している状態になります。こちらのつまみを引っ張ると、簡単に取り出せるようになっています。こちらも、簡単に DIY で取り付けました。で、こんな感じになってます。こ
こちょっと穴開けて、中から電源が取れるようにして、このファンの電源を取ってます。で、この直径と、このファンがもうシンデレラフィットで、ちょうどっていうぐらいの大きさではまったので、もう何も DIY ほとんどしてないっていう状態です。で、1点だけ工夫したのが、ダイソーで売ってるマグネットシールというものがあるんですけど、それをこのサイズに切って貼り付けて、で、このファンのここにも取り付けてます。なので、中に入れた時に、マグネットの力で固定されるので、ぐらつくことがなく、しっかりフィットしているということです。で、これを2箇所に行ってます。で、この状態で、このダイソーのファンを電源入れて、ファンを回しながらエアコンを使うと、車内がめちゃくちゃ冷えるようになりました。で、僕が今回これをおすすめしている理由がですね、このファンがですね、後ろが工夫されてて、簡単にですね、エアコンの吹き出し口に取り付けれるようになってるんですよ。こちらですね。なので、キャンピングカーを作ったり購入したりして、車内にエアコンついてる人多いと思うんですけど、12ボルトのエアコンとか壁によく設置されてるじゃないですか。例えばこういった壁の、この辺とかに12ボルトのクーラー設置されてる方が多いと思うんですけど、その吹き出し口にもこれは取り付けることができると思うんですよね。なので、300円なので興味がある人試してみてくださいっていうことです。僕自身この商品を600円で買って吹き出し口につけただけで車内の冷え方が良くなってきましたので、皆さんもエアコンの吹き出し口につけてもし冷えたら快適になるんじゃないかなと思ってます。僕はですね、今まで今日でしか冷えなかった車内がこのダイソーのファンをつけることによって弱でも冷える状態っていうのが結構出てきたので、電力の節約になってるんですね。ですのでとてもおすすめしています。はい。ということで、今回の動画は以上になります。で、ぜひ今からキャンピングカーを作る方とか、ちょっとエアコン取り付けたいとか、もうつけてしまったっていう人にもおすすめなので、これ使ってみてください。あと、普通に運転席のエアコンの吹き出し口につけても、割と風は強くなるので、体感としてつけないよりは冷えます。ですので、おすすめです。いろいろ工夫すると、僕が行ったみたいに、キャンピングカーの車内のエアコン、もしかしたら冷えるようになるかもしれないです。スポットクーラーでも、風力が上がったりする可能性もあるので、ぜひ使ってみてください。で、先ほど紹介した過去動画、僕が DIY してエアコンを取り付けた時の動画などもおすすめですので、気になる方ぜひご覧になってください。で、別の過去動画で、僕キャンピングカーを2台今まで作ってるんですけども、iZ と日産のキャラバンになります。で、その2台のキャンピングカーを作っていく動画も細かく動画を撮って再生リストにまとめてます。車両購入から床のフラット化、天井の板張り、キッチンの作り方など2台の車両をそれぞれ細かくですね、再生リストに分けて見やすい内容にしてますので、興味がある方ぜひそちらの方もご覧になってください。ということで今回はこれで動画を終わりたいと思います。良かったと思った方ぜひチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。ご視聴ありがとうございました。次の動画も見てください。